皆さんこんにちは、ギャラクシーです。今回ですけどもう日本の一時帰国ももう終わりということで、シドニーに帰るためにエアアジアでまたクアラルンプール経由で帰ろうと思います。で、今回乗る飛行機なんですけれども、23時50分発のクアラルンプール行き T523 の TIS ターミナル 3J カウンターからもうチェックインカウンターも始まってて、バゲージドロップももうすぐ閉まっちゃうので急いで預けたいと思います。エアアジアのカウンターはこちらですね。で、シドニーから来るときはスーツケース2つ持ってきたんですけど、そのうち1つはストレージサービスに預けたんで、今残ってるスーツケースは1つだけです。バゲージドロップが終わったので、急いで整形外に行こうと思います。実際もう川崎とかもう都内でいろいろと時間使っちゃって、空港で使える時間がなくなっちゃいましたね。残念ながら。今回クアラルンプールまで行く便自体があれになります。ちなみにもう11時20分くらいだからか、もう空港内のお店も結構閉まっちゃってますね、残念ながら。少し早く来たところで多分どの道見れなかった可能性全然あるかなと。はい、お待たせしました。どうぞ。さらっと登場します。だいぶ長蛇の列ができてたんで、登場するの少し待ったんですよ。座席もちょっと前の方にしてたんで、別に奥の方じゃないから、そんな急いで入ることもないかと思いまして、あれがアジアの人にとって。手前の通路奥にお進みください。18の A、こちらが今回の窓側から見える景色です。向こうの方にはアナの機体がありますね。ほぼシドニーに行くまでのフライトの間に使うために買ったこの膨らませるネックピローももうこの段階で準備しておきます。
さえもここをプニプニするだけでしていたら、機内食が届いたんで食べようと思います。機内食はシドニーから日本に行った時に注文していたやつと同じやつで、またチキンライスでございます。ちなみに僕の隣の席2つは空席なので、こうやってスペースを使うことができています。一応このチキンライスがどういうものなのかっていうのを知らない人のために写しておきます。こんな見た目です。使ったんですけど、結局そこまでよく眠れなかったです。編集しながらやってたのもあったんで、編集の方に意識がいっちゃって、睡眠にあんまり意識がいかなかったのもあります。そうだった、これで一旦クリア。また前回のトランジットの時のと左なんですね。再びクリア2のターミナルに戻ってきました。で、ここからシドニー行きの便まで今度は16時間くらい待たなきゃいけないっていう感じになります。で、このターミナルとしてはシドニーから東京に行く時に経由したクアラルンプールの時と全く同じ場所です。こうなることはもうほぼ分かってました。次、今回のシドニー行きのフライトがまた前回みたいに約1日半ぐらい遅れないことを願いますわ。ちなみに11時10分のあれがシドニー行きが乗るやつです。次のフライトまでだいぶ時間があるので、今映せるデータに関してはどんどんハードディスクの方に送っちゃってます。このマイクロ SD ももちろんだし、この iPhone ももちろんだし、結構いっぱい入ってますよ。動画の編集をしつつ全然できてなかった白猫の正月イベントを片付けてたら、もうほぼ9時になっちゃいましたね。最近は動画編集とか調べ物とかその他いろいろとしていて、で白猫とかゲームに避ける時間が本当に少なくなってきました。時にはほとんどない時もあります。このままだともう白猫ですらもう続けられなくなってしまう可能性もありますね。そしたら搭乗時間がそろそろ近づいてきたんで、ゲートの方に向かいたいと思います。少し遠かったんですけども、ようやくシドニー行きの搭乗ゲートに着きました。これがシドニー行きの飛行機です。ゾーン3だからです。
この搭乗口の右の方に別のエアアジアの機体があります。この機体がよく見えます。こちらが今回シドニー行きで登場する機体になります。エアバス A330、300だと思います。はい。2180 is ready. Hi, welcome. Sorry, I'm on that seat. ようやく席に着きました。予約した段階ではこの3列の席の中で僕1人しかいなかったんで、後から2人追加されたことになります。これトイレとか行きたくなった時超絶めんどくさくなりましたね。で、窓から見える景色はまあ似たようなもので、向こう側にも先ほど見たエアバス機がいます。Australia has strict biosecurity laws that applies to you. We need your help to protect. フライト中の機内でも少しずつ動画編集を進めています。前にエアジアでも食べたことある全く同じメニューをまた選んだわけですけども、席があんまりにも窮屈で狭すぎて、こんな狭い環境で来なきゃいけなくなってます。まあそういうフライトなのでしょうがないです。フライト情報を示すモニターみたいなものがないので、今どこなのかわからないですけど、外がだいぶ明るくなってきました。今回のとりあえずそこまででした。
ートゲートを通ったことでスムーズに入国手続きができたんで、あとは手荷物を回収して税関通って帰りたいと思います。オーストラリアに入国する人はみんなこれを書かなきゃいけないので、こういったものを機内で書いてしまった方が後々いろいろとスムーズに物事が進みます。ようやく税関も抜けて、もう完全に入国完了です。あとはもう帰るだけになりますので、家に帰ってちょっとゆっくり休みたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。